あ、足冷えじゃ遠くへ行けない足が弱ったり散歩したりどこへ行くだっけ道歩いて走って日の光浴びながら自由に人間の世界あ
楽しそうになんかしてね。
もご存知の曲かと思います。ちょっと街中も、ね、クリスマスグッズとかね結構、はい、売ってますのでね、クリスマスの時期になってきました。はい、ぜひこの曲で最後お楽しみいただけたらと思います。はい、みんな頑張ってね。はい、応援お願いします。ありがとうございました。バイバイ。バイバイ。またね。バイバイ。はい、ありがとうございます。ちゃんと踊れてました？これ全然全く生徒に一言も言ってなかったことなので。